やこれそこにいるでしょ。どれはこれはもう割れてる？全然立つ気しないセンスがね。いやその木やりづらいもんだって。普通だって丸板だもん。自立するもん普通。そうだよね。あれ持ってくればいいでしょ。マシュマロと。アヒージョの前にマシュマロやる？火ついてる。下手くそか。燃えてる燃えてる燃えてる。封して封して。はい、丸焦げです。教授量がいい。それ多分側だけ取れる。うまい。甘っ。よかったでしょ。絶対ね、ちょっと膨らんできて、グツグツってきて指が出てくるんで。それ以上いくと焦げるんだよ。さっき一瞬だったけど、何が起きたか分かんなかった。一瞬で青い炎に包まれて火の玉に。もうちょっと焼く？これ天国用だよ。熱くないの？でかいよしかも。罰ゲームなの？いい感じ？もうちょっと焼いてよかったかも。でしょ。まあちょっと中が残ってる。普通のマシュマロ。いや外はカリトロになってる。いい感じになってそう。風向きが悪いなって。ああ。自分のいつも焦がす。食べてみ？全部食べる。割といい感じだよ。焦げ臭い？最初に焦げを口にしたからかもしれない。次こそ成功させるから。大丈夫。俺のミスは全部成功してるから。なんかガラスの職人。やばいわ。すげえ。アヒージョ何時にやる？うまい久しぶり。まあでもトマトがまだ絞れてないからまだかな。母さん手作りのプリンだって。美味しそうだね。田んぼの中の小さなプリン屋さんだって。いただきます。プリン。いただきます。はい。あ、うまい。ね、結構卵系、クリーム系。そのね、まずスプーン入れた感じがね、しっとり。もう寝るかい？寝るかい？こっちはもう寝てるわ。じゃあまた明日。おやすみ。
こいちゃん堕落した2匹だ。こいちゃん夜ちゃんと寝てないでしょきっと。気が散って。こいちゃん一番なんだかんだデリケートだから寝れなかったんだきっと。いってらっしゃい。明太ポテトチーズホットサンド。こんな分厚いのに。ここそ。あ、うまそう。あ、腹減ってきたわ。腹減ってきた。いいよ、いいよ。いい感じ？うん。食べようか。どこで買ったのさ。ワークマン。100円。100円だよね。マジで100円だったよね。税100円？あ、わかんない。でも税抜き90なんぼじゃなかったっけね。税抜き98とか99円ぐらいじゃなかった？可愛いよね、目玉焼き。